松尾高校3年生17歳のゆずなです。今日はいただいてくれてありがとうございます。よろしくお願いします。次の曲いってますか。はい、いきましょう。では次はアンテナの曲です。
ゆりのソロで、ね、ライブがあるんで、ゆりのソロが多いんですけど、ぜひ見に行ってくれると嬉しいです。よろしくお願いします。お願いします。で、ゆりとの、ライブのライブスタイル、私たちシュガーパステルが結成したお話をしたいと思うんですけど、この話は知ってる人がね多いと思うんですけど、ね、知ってるよね。去年のハロウィンの日に私たち天使と悪魔のコスプレをして金山にいたんですよ。そしたらなんかみんなにアイドルみたいだねとか言われて、あ、アイドルってこんな感じなのみたいな感じで、軽い気持ちでアイドルやろうって思ったのがきっかけなんですよ。はい。でもそんなにね続けると思ってなかったから、うん、本当にで、まあ、今となっては、ね、本当にあの時金山に行ってよかったなって思います。今日も私の生誕から2ヶ月ぐらいかな、1ヶ月ちょっとかかかって、ね、ゆりの生誕までできるなんて思ってもなかったので、本当にもう感謝感謝でいっぱいです。で、私は去年の誕生日、ゆりの誕生日の日もサプライズしたんですけど、その日はゆり誕生日だったんですけど、私たち友達5人ぐらいで、なんかみんなゆりおめでとう、誕生日おめでとうみたいなことを全然言わなくて、みんな誕生日忘れたふりをしたんですよ。ほんで学校終わって、全部終わって帰るよってなった時にゆりを教室に呼び出してみんなでお祝いしたんですけど、もうゆり本当に号泣しててなんかもうすごい号泣してたんですけど、ゆりは本当に涙もろい子なのでね、もうさっきの歌ってる途中にも多分やばかったと思うんですけど、多分泣いてくれると思いますよ。ちょっとプレッシャーかかるね。ゆうさんこれそれが一番嬉しいよ。嬉しいね。そう、ゆりはね絶対そういう期待を裏切らない子なのでね準備できた？ちょっと待って、we'll be right back.
ゃるから。そう。本当にありがとうございます。なんか私あのこんなに人がいると思ってなくて、私すごいなんか今日なんか一日すごいイベントだったから、あもうなんかあそうなんだとか思ってたんですけど、なんか思ったより人が多くて、私さっきこっち来た時にどうしようみたいな感じだったんですけど、本当にありがとうございます皆さん。いいですか、最後の曲、次の曲やります。桃色クローバーさんのこの歌です。
では最後の曲聴いてください。ちょっと待ったー。I'm sorry.
あの私のために今日はたくさんの人が集まってくれてありがとうございます。ありがとうございます。本当にあの涙もろいんで本当に私すぐガーッと泣いちゃうんですけど、本当に嬉しかったです。私こんなすごいなんか誕生日を味わったことないので、私あの来年は就職するつもりなんで、進路は続けられるか分かんないんで、本当にもうなんかね、これがもしかしたら本当に最後になるかもしれないし、来年もできるかもしれないんですけど、本当に最高の誕生日をありがとうございました。じゃあこれが本当に本当の最後の曲になります。聴いてください。キラキラチューン。皆さんありがとうございました。本当に本当にありがとうございました。
ありがとうございます。あでもすごかった。これがすごかった。これがすごかった。みんなこれだった。みんな大丈夫だよ。ではこれをもちましてシュガーカステルより生誕祭を終わらせていただきます。本日は本当に来てくださってお祝いしてくださってありがとうございました。とってもいい誕生日だったよね。最高でした。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとう。いいよ。はい、しかこし